3連勝おめでとうございます。ありがとうございます。ちょっと今回はね、その鈴鹿でちょっと怪我して、はい、ちょっと大変だったと思うんですけど、はい、いかがでしたか。そうですね、まあ怪我もちょっと完治が間に合わなくて、まあウィークを通してちょっと厳しいレースだったんですけど、まあ天気にも、恵まれてっていうか、まあ、なんとか自分に味方してくれて勝つことができました。一回走ってみて、まあ、痛かったら、まあ、出ないというか、まあ、走行時間を減らして、まあ、一回に集中してみたいな感じも考えていたんですけど、まあ、痛みはありましたけど乗れる感じがあったので全セッション出ました。今回は本当に天気になんていうんですかね、天気が味方してくれて勝てたレースだと思うので、まあ、次回はドライで、まあ、自分の実力でというか正々堂々勝負したいと思います。鈴鹿8体 に向けたトライアウトに出るんですよね、はい、そうですね、鈴鹿サンデーのレースに、出場権を取るために、桜井本田さんから出て、出場権が取れれば、鈴鹿8体に桜井本田さんから出場する予定です。8体というか JSB 自体初めてですか。そうですね、 JSB も初めてで、まあ、1回テストしたんですけど、まあ、そのテストで怪我しちゃったんですけど、まあ、その初めてにしてはすごいいい感触で乗れたし、すごいチームとも前向きに進めているので、8歳が、まあ、出れたら、まあ、すごい楽しみです、ね。